おはようございます。2021年11月22日、いい夫婦の日ですね。月曜日朝5時55分です。暗いです。天気の方は曇り、朝方ちょっと小雨の方がパラついてましたけど曇りです。気温の方はちょっとね、今日暖かいんですよね。12度。風の方はもう東ですね。はい。で、波の方ですけど、まあ、若干ね、今日サイズ上がるかなって感じだったんで、サイズの方ちょっと出てますけど、インサイドの方ね、もう見た目でね、流れてますね、これね。もうこんな暗い時間でも流れてるのがわかるぐらいな感じです。はい。で、サイズですけど、腰腹、腹ぐらいあるかな。ちょっとね、暗くて分かりづらいんですけど、まあそれぐらいはあります。まあそんな感じです。でもうこれで東風の方が、東風なんか明日すごい10メーターぐらいになってなかった、風の方が。東で夕方から北西に変わって、あ、もうこれで雨ですもんね。雨で北西に変わって、明日晴れるんですけど、5メーター、6メーター後半8、昼ぐらい8になってるんで、明日ならどうしようかなと思って、今日の後半の方がサイズ出るんですけど、風で抑えられてどこまでちっこくなるかって感じなんですよね。微妙です。明日ね、予報だとね、もう朝からね10メーターぐらいなんだけど、まあ、予報のサイトによって違うんでね、これも、微妙ですね、今週。風が収まりそうなのか金曜日、あとはずっと北西風が強い、そんな予報になってます、週間だと。さあ、ちょっとインサイド寄りでやれそうなところが、その辺とかやれそうなんでやろうかな。今日はね、釣りの方もね、比較的昨日の3分の1ぐらいですかね、比較的少ないんで、まあ別に入ってもこれぐらいだったらねえって感じですね。まあそんな感じで朝の波状況の方終わっていこうかなと思います。いつもね、ご覧いただいてありがとうございます。チャンネル登録高評価もよろしくお願いいたします。今朝も東畑修雅がお伝えしました。それではまた。